ヤジキタオンザロード旅人の今宗幸です。今回のヤジキタは冬の富山でうまいもの尽くすと題しまして、私今富山空港の前におります。あそこに書いてある文字見えますかね。富山キトキト空港。このキトキトっていうのはこちらの言葉で新鮮なという意味があるんですが、そうこの時期、これから寒くなる時期、富山キトキトな食べ物たくさんあるんですよ。富山湾は天然の生けすなんていうふうに言われてますけれどもね、海の幸が我々を待っている、とてもいい季節なんです。ぜひその魅力を皆さんにもお伝えしようと思いまして、今回のヤジキタ、私も美味しいものを堪能、怒らないでね、堪能させていただきます。というわけでヤジキタオンザロード、今回の旅もお楽しみに。大人気ですよね、マス寿司。はい、おかげさまでありがとうございます。今のマス寿司の認知度って、僕ら東京の人間ですけども、富山といえばみたいな中に絶対入ってきますもんね。そうですね、私らも、まあ、生まれた頃からもうマス寿司っていうのはね。こちらでそのマス寿司を作る体験ができると、はい、そうです、お伺いして、結構人気ありましてですね、ちょっとせっかくですから体験させてもらってもよろしいですか。はい、わかりました、よろしくお願いします、はい、よろしくお願いいたします。ここに笹がありますね。笹がありますね。センター合わせで、ここ1センチですね。これでも2つじゃ半分ではみ出てますけど、今2つ、おお。そこの中に置いて手で伸ばします。はい、結構な厚み、長方形のね、はい、ここを縦に、はい、こっちにつけて、あ、マス寿司ができていくおお、できた、できました、はい、皆さん手作りでやられてると。え、うち全部手作りです。はい、全く同じやり方でございまして、売ってる方も気持ちがいいし、あの買って帰れる方も嬉しそうにされるんで、うん、やりがいがあるなというふうに思いますね。いただきます。はい、うまい。ブリブリブリが目の前にありますね。そうですね、これはもう氷見のブリですよね、はい、そうです。まさに今日の夕方の、あの雷がゴロゴロだったんでしょ。そうなの、今日の我々ヤジキタ取材に来てる雷になってますよね、はい、これがブリおこしという雷なんですよ。はい、ブリ、あられが降って、ああいう雷がガワラッとなったらブリの本当の最盛期なんです。おすすめの食べ方ってありますか。やっぱりね、刺身が一番やと思いますけどね。刺身、うん、はい、その他にもね、こちらにはブリしゃぶがあってですね、はいはい、カマですか、はいはい、なかなか食べれる人は少ないですね。いきます。うまいっすね。うまいです、うまい、うまいです。後引くね、身のうまさがね、ギュッと濃い、脂がさっぱりしてる、はい、これすごいふわふわよ、中しかも。いただきます。これはちょっと本当にすごいよこのブリのカマはすごい。いやー、ちょっと明日僕ら市場取材に行った時、氷見冠宣言出たら、もうこれからのね、楽しみですね、氷見が。ぜひぜひ。いや、ちょっと残りもしっかり堪能させていただきます。はい、ご視聴ありがとうございました。ゆっくり食べてください。ありがとうございます。ありがとうございます。出るかななんて話をしてたんですが、我々がそのご飯食べてる時も雷が鳴ってたんですけれども。そうですね、今日惜しかったですね。はい、ブリは取れてたんですけど、すごい数でブリ上がってますけれども、はい、ただ今日は宣言は出ずに、はい、でもまあまあまあ、これからこれだけの数上がってるわけですからまあやっぱ年中たくさん魚は取れるんですけど、やっぱこれ、このシーズンがやっぱ一番美味しい時期なので。ですよね、はい、氷見の魅力みたいなところはどんなところにあると思いますか。そうですね、やっぱ美味しい魚もあったり、でやっぱりなんといってもこの氷見の人の温かさなんですよ。熱いというか、それにぜひ触れていただきたいなと思いますね。いや、貴重な体験しました、ありがとうございました。はい、ありがとうございます。
やっぱりでもこの時期富山の名物といえばズワイガニになるんですね。そうですね、あの9月にもうズワイガニは解禁になりましたけども、他にやっぱりあの白エビね。そうですね、白エビ漁自体はね、あの全世界でも富山のものだけしかやってない。富山だけ全世界じゃ。そうです、鮮度もすごく悪くなりますので。なるほど、まあ、あの食べたりあのお買い求めできるのはこの近辺だけと、単なる珍しいだけではなく、まあ、味も一級品ですんで、これはもう絶対自信を持っておすすめしてます。口だけではなんですんでね、食べていただいて本当の、ことをいただきたいと思います。わかりました。港紅白丼が目の前なんです。美味しそうですね。確保して食べてください。これ丼だけじゃないんですね、なんか午前になってて、うん、はい、小鉢もあれば、こんなに大きなお味噌汁に入ってます。海味噌汁です ね、はい、じゃあ白エビたくさん入ってますけど、このねっとりとした旨味がたまらんですね。贅沢丼ね、白エビと紅ズワイを合わせてご飯にいっぱい乗っけて、いただきます。いやでも新港にこんな美味しい名物があるなんてね、はい、うん、ここに来なきゃ食べられないですもんね。そうですね、ぜひまた新鮮なこういった丼をね、またあの各いろんなあの首都圏からの方も含めて来ていただければなというのを思ってますんで。瀬戸さん、はい、きっときっとの白いがありがとうございました。あ、なるほど、ありがとうございました。冬の富山でうまいもの尽くしの旅、いかがだったでしょうか。まあいかがだったでしょうかっていうか、美味しいもの食べ尽くしたのは僕らですけれども、本当にこう寒くなると海の幸が美味しくなるっていうのは本当でしたね。あの氷見のね寒ぶり宣言に立ち会うことはできなかったんですけれども、もうね今きっと皆さんこれをご覧になっている皆さん、この時期氷見の寒ぶりまさに楽しめる時期ですからね、ぜひぜひ足を運んでいただきたいなと思います。ぶり起こすと言われる、ね、雷も僕聞くことができたのがちょっとねすごく貴重な体験ができてよかったなと思っていますが、これからどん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 富山の海の幸が美味しくなりますからね、ぜひ皆さんの舌で味わってみてください。というわけで矢作田オンザロード、旅人は井門宗幸でした。